もう明日さ、あそっか、多分だけど、あもう朝のうちした方がいいんじゃない？15時とかじゃない？ね、今喋っていい？いいよ。葵もさ、もう明日みんな泊まってたっていうか、大丈夫よ。大丈夫よ。きつい今。ね、ちょっと面白いよね。うん。ストリームホール。大丈夫だった今。大丈夫大丈夫ってよ、ママ大丈夫だって。ちょっとママがたまに言っちゃいけないことを言ったら配信が切れますので。楽で正直切っても今晩剤じゃないよ。やらかしたって今晩剤ってなっちゃって。うん。分かったよ。あ、サヒちゃん来てよ。ねえねえ、サヒちゃん来てよ。あのイケメン。妹がねイケメンで気になってたらしいよ。好きそうな美女だよね。韓国っぽい。え、ちょ、めっちゃ言ってんの。韓国のアイドルって。シブリーマン同じこと。あ、シブリーマンも来たよ。え、なんだっけ、言ってよ、なんだっけ、言ってよ。言っちゃダメだろ。こっそり言って。なんかね、シブリーマンがね、シュの妹にヒットしたらしくてね、気に入られてた。ちょっとこんばんは、ラビタにやっほー。今日はとっても楽しかった。ケンシロウ、諦め諦め。先生シオチポヨ、やっほー。ムヒロさん、明日よろしく。そうだ、今日あの解禁された、なんかまさか言っていいとは思わなくてずっと言わなかったんだけど、なんと私新曲をねお披露目するということで。やべえ、歌いそう。待って、やばい。いや、マジでダメだよ、歌ったら。ダメだよ、歌ったら。歌ったら、やばいよ。ママが歌う、いいよ。いいよ。しないの、曲。ママが歌うとか言ってくる。だって、しおの部屋にみんな住んでるもん。しお、何ですね、昨日から。ママと妹が来てるんですけど、このベッドでしおりと妹が寝て、私いつも こたつであるんですけど、ここでママが寝てるんで、ふみやの部屋に一人っていうことで、おもろです、おもろ。もったおはよう、見せて、見せてもいい、見せてもいい、ママが作ってくれた牛じゃなくて、なんだっけこれ。なんだっけこれ、なにこれ、どっちが最初に似合う？どっちでも。どっちが似合う？つけて。西尾、どっちが似合いますか？欲しい、普通。なんでどっちが似合う？光沢がない方。こっちの方が似合う？やっぱりフミって。じゃあこっちにもらった。ケンシロウハッピーニューイヤー、やっほー。ボボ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 、あ、ボスンだ。ボスもママが話してた。赤いピンクみたいな髪の毛の人って、あれ、ほんとネット、ほんとは木村拓哉やってんだよ、名前嘘。さ高木さん、ヤッホー。高海こんばんは。明けおめ、鈴木や、明けおめ。黒さん、こんばんざい。やらかしますね。あ、ママやった、これちょっと入った、ちょっと入った、あ、ちょっと一瞬ちょっと入った。何これ、あ、こうか。姫こんちゃーす、かわいいじゃん。それ誰の、誰の、意味もなく作ったの。室尾さん、こんばんは。今日は多分ですが、2021年最後の配信となると思います。明日いつにできるの、え、何よ、スプリマ、何よ、モリモリコンボ、やっほー。明日ほんと楽しみよ。明日ほんとやばいね。バンドやっぱりこんなに歴史がありますが、なんと年越しは初めてて、
シャープさん選手いいし優しいしヒットするの分かるね。そうなんよ。でのサヒちゃんとシャープさんが一緒にいるのを一緒に妹があのヒットして、あの二人誰推しなのって言ったからササさんだよって言ったら、一緒に妹もササさん推しだからおーって、棚になんか飾ってある、どれこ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 れどれ今年、あこれこれか、これムヒロさんが一緒のプレゼントに貼ってくれてたやつよね。今年もなんかまだ頭に髪風つけてるんだけど、それ誰の決まってないのなっけ、でかっ、あとこれも見せて、かわいい、それ3回使ったら壊しそうだね、壊す前提ならいいや、見せて見せて、かわいい、見せてもいい、見て、それ何、イワイズル、イワイズル、お祝いしてくれちゃう、お祝いしたん、昭和貼ってやるか、今年もありがとうございました、あ、すぐるちゃん、明けおめ、ありがとう、今年も僕がやっちゃった、今年も、来年もよろしくだよ、来年も、つきたん、こんばんで配信見れるの、今年配属かなって、そうなんだよ、ね、明日がね、ちょっと何時するか何でも予定を立ててないんだけど、明日はね、夕方からリリーがあって、そっからのカウントダウンなんで、最悪カウントダウンのライブの、あの1回目と2回目の間にできるんだが、怖いよね。その一応先にやっとくのもありね。折り返しで作った猫？折り返しで作った猫？虎だった。急に出てこなかったな。エラちゃんこんばんは。ヤッホー。ことえもしいし。こんばんは。年明け髪飾りネタバレね。でもいつつけるかまだわかんない。しょうちゃん欲しい。しょうちゃん欲しい。欲しい。しょうちゃん虎年だけ。うさぎ年よ。あのあれなんよ。私早生まれなんで、なんか多分年齢で言ったら多分の人がみんなこれになっちゃう。今トラかわいいね、すげえ。木村拓哉です、よろしくお願いします。やらしたんでしょママと。誰？あのなんかピンクみたいな頭の人、背が高い、イケ、あ違うか、あっちょ、髪の毛いろいろ喋ったの。しおりよいよ、かわいいよしおり、ボスボスじゃなかった、アバチ、ヤッホー。もうすぐした、待っててやっちゃった。え、あなたたちは一緒に年を越すのかい、翔ちゃん、虎年、え高文ってことは私とちょうど1周年じゃないわ、一回り違うってことか、明日いつ配信するか決まってないよ、明日楽しみすぎて夜しか眠れません。いつも昼寝してんの。赤ちゃんじゃん、マジ楽しみだけど、でも明日楽しみ、明日もし寝れるんだったら寝だめしといた方がいいね。なんかさ、正直さ、あ、でも今の時間いつも起きてる人だったらまあ、今日前髪いい感じ。なんで笑ったん？なんか笑ったんだけどママに。ウケ。明日配信できないの？毎日配信は大丈夫？え、毎日配信は死んでも途切らせないよ。朝しないの？朝？あり。先生7時に起きるんだよね。あ、もう帰ってきて。そして目標立てたんですよ。今回妹が年明けてちょっとだけいるんですけど、妹とお姉ちゃんじゃないママがいるんですが、お姉ちゃんで妹に TikTok を教えてもらうっていう、なんかずっと TikTok やってもあのやってみたいと思って、今までも何回か聞いたことあるんだけど、なんかちゃんと聞いたことはないよね。ちょっと教えて。なんか、TikTok を覚え取れるようになるが目標。妹さん、さっちゃん、そうだよ。昨日もさっちゃん予約して写真撮ってた。見た？
沼田こんばんは、やっほー。そこだ、ママが作ってくれたからね。取らないよ、田島や。年明けも今まで通りです。え、あ、嬉しい。それまで、たぶん、やっほー、やっほー。よちこんばんは。トロピカってるかい。うっ、逆さまさん、こんばんは。逆さまさん、同い年で、そう、さすがに2週はないやろ。1週違うんか。多分30、それが23になるから35の代。ケンシオさん、こんばんは。7時に起きたら年越し後に寝ます。7時に起きたら、よかった。40代の匂い、誰が、誰が40代の匂い。ゆうちゃんこんばんは。ママはちなみに50歳ぴったりなん。それも早く50歳になりたい。ゆうちゃんこんばんは。こっちがウィンク。TikTok おじさん歓喜。マジ、なんかずっとやりたい、やってみたいなと思ったけど、なんか操作難しくてよくわかんないんだよね。でもミリオンにはあるよ、うん、メンバー誰かイベントにしてるのに星投げじゃ。あ、そう、確かに。あ、待って、ナイス投票にしとこう。あイベントね。ラプンツェル、こんばんは、やっほー。もう寝ないとあかん、もう2時になっちゃうやろ。いや、もうね、ぜひ、私の配信に見てくれてすごい嬉しいですけど、眠たい方は本当に見てくださいね。うん、すまぬ。おやすみ、おやすみ。スクショ、パンツ忘れんように。ねえねえ、いもち、シュプリーバーが笹川 T シャツいる、だって。いるってすごいね。髪の毛をピカピカしててるよ。欲しいって。スプリーマいつも通るそう。来年12歳。あ、生まれたってこと？おめえ。ね、ストーンさん昨日見てよ多分。私あなた見た。違う、ストーンさん。春の帰ってくるからさ、マジ嬉しいね。一緒にさ、お迎えしよう。そう、23よ、今年でね。あとね、3月になったら誕生日が来る。あと3ヶ月ぐらい、3月22だから。ね。妹さん、さささあの子、先輩でよろしくお願いします。妹さん、いつからさっちゃん教えてたっけ。なんか最初の辺は、なんか、この人が好きって推しメン超この人好きってはなかったんだけど、最初に元いつからかもう笹さん結構かわいい、千人切りぐらいかいね。ね、4年前か言うて長いわ。なんかこの人かわいい、この人かわいいって言うけど、推しは絶対に笹さんか。プレゼント見たことないね。配信に合わせて7時に起きたら年越し後のライブは寝てます。え、あ、でも7時に明日起きてちょっと、ね、用事があるんやん。でもね、多分ね、何時かね、迷い。迷いやな。そよちゃんのママ様は年上、何歳なの小鹿ウインクは。ママは50歳と3ヶ月ぐらい、4ヶ月ぐらい、5ヶ月ぐらい、6ヶ月や。止まんない。あ、なんで？ちょうど6ヶ月や。ね、おめでとう。半年。誕生日。勝利こんばんざい。50歳は体がきついわ。キさんが言ってる。50歳を過ぎてる人が言うと、説得力があります。敬い。何しちゃう？敬って。敬って？敬う。
芋先生、芋芋先生に教えてくれ。あ、そのリリミミズくん誘ったけど時間がなくて。うん、え、会えるのじゃあ。うん、ねえ、明日リリベ来る？行かない？分かんない。真横気分、気分だって。まあ気分らしい。妹は明日ね、お友達と遊ぶらしいよ、東京に。じゃあお茶飲むんや。おやすみ、おやすみ、こじろー。オッケー。ちなみに妹の好きな色はね、何なんだろう。誰？色？いもちの好きな色。青とか？ねえねえ、いもち？何も好きだと思うけど、あんまピンクとかは着てるイメージじゃないかも。そういうなんかすっごい芋、芋って言うね。やっと好きな色。ね、好きな色4個言って。青、黒、白、グレー。青、白、黒、グレーって。暗っ。いや、明るい色が似合わんから。緑とかってどうする？緑は全然いける。笹川の T シャツ、蛍光緑じゃなきゃいける。蛍光緑じゃなかった。あ、なるほど。パーンの、なんでもね、なんかネオン系だった。初期ネオです。嵐だって、春の4日以降。そうそう、なんかね、あの、あれらしいよ、家族と出た。そうだ、初アフロ見れた。とっても楽しそうなしおりさん、初アフロだったのか。確かに。なんかライトの前に物を置いてる。あ、なんかね、今日ね、なんかいつもと違うやつでやっちゃうよ。なんか、ま、はめてやってるからね。今日は違う。そうそう、なんかちょっと影映ってるかも。うん、ね、映っちゃう、口紅みたいな。そうなの。でかい。そうそう、正直はなんかお部屋の電気がなんかちょっと暗いの今。ちょっとなんかあの真っ暗とかじゃないよ。明日直す。ね、でもずっとやり方が分かんなくて、ママに、ママとこの前の合体じゃなかった、合流した時に一番最初にお願いしたお部屋の電気をのやつ教えて。だから綺麗になるかもしれない。55歳なの？ね、ね、年齢知った。ライスちゃん、葵ちゃんが世界で一番可愛い。あ、マネキキちゃんです。まあ、いつもマネキさんのさ、YouTube にこれでしょ。これは見てる、なんだっけ。なんかの、メイク。なんかさ、だるまさんが転んだりメイクが濃くなっていく葵ちゃんと、みゆちゃん、どうだみたい。妹もよ、妹も、私の妹ちゃんの弟、妹。妹今日初、アフロン。そうなのか。え、入るの？楽しみにしてるよ。あのシール、ついにあゆみちゃんのママが欲しいって言ってくれたらしくてさ、あゆみちゃんママに今1枚あげたよ、あの顔のシール。理解理解。あの顔のシールの作り方知りたい。もっといっぱい作ってそれを世界中に貼りたい。妹さんが一番落ち着いてるの。そうだよ、ママよりも。なんかさっき塩とママの、なんか塩とママってさ、いつもあんま会話成立しないんだけどさ、そう、妹がすごい突っ込んできた。ねえ、タルトラさんがくれたうんちのカップ使ってるよと思う。これどう思うか、言ってみて。さっきなんかこぼした。なんかこぼした？内緒よそれ。え、やっぱ、名前のところだと危ねえ、芋。なんか妹は冷静、冷静っていうか、なんていうの。でもね、可愛いの。妹の可愛い話して、さっき。なんかさ、しょさ、あの充電さ、さすやつあるやん、こういうの。なんちゅうんだあれ。これあるやん、これ。これさ、しおりのさ、これさ、2つさ、つけれるやつなんよ。なんでこの2つつけれるやつを買ったかっていうと、やっぱさ、あの、楽屋に対しての人数が多いからさ、プラグがないわけよ。だからこれを持ってたらさ、他のメンバーも充電できるじゃん、一緒に。だからこれを買ってるんだけど。妹が、しおりちゃん、すごい、
あの便利なやつ貸してって言って、一緒につけたらすごい可愛かった。可愛い可愛いの元はね、すごくね純粋なの。ママと合体して電気直すの頑張って。でもショートママあんまさ、ね、身長変わらんやろ。何センチ今？157。9？ ママのが大きかった。でも縮んだから。何センチ？5センチ縮んだ？1センチ。1センチ変わらんやん。変わらんかった、ほぼ一緒。おちぼよ、やっほー、来年もよろしく、よろしく。この前サンタさんの時頼んだから。いい感じの、まあ、チェキ漏れたからクリスマスの日のやつ。メンバーの藤崎氏の違った、メンバーの鏡越しの自撮りとかで、メンバーの携帯に、え、メン今メンバーで携帯に貼ってくれたのはあゆあいりが携帯にもボンって貼ってて、裏にあと私物に貼ってあるのがふみくうゆみレナ、ののか、あおい、誰か撮るかな、誰かな、しかも自分でくださいって、ののかちゃんは勝手に貼ったんだけど、この人あれいいなって作ったから、あれかわいいよ、おすすめ。まあ、でも来週皆さんディーブとカウント、え、楽しみでしたよ、ブリブリ。最近ライブでさ、あのバンジージャパンでしたありがとうございましたって言ってさ、吐けるときにさ、モリモリに向かってこうやって楽しみ。あ、両方さ入れるだったらさ絶対新曲拾えるね。親子参加はいつまでなのかなって言っていいんだったら教えて。何を？ママと妹ちゃんがさあ来てくれるの、なんか正月は人多そうだな。正月は人多そうだな、それはそうよ。1日はやばいよ、多分。2日はね、ちょっとずつ。ほんとね、山口の田舎から出てきてね、このね、人、大晦日の東京はもう、怖いよね、普通に。しかも最初、初めての年とか、ハロウィンとかも、人多すぎて、怖っと思ったね。まあ、年明けるまでおるやん、ちょっとちょっと年明けちょっとアダプターや、そうそうアダプターですごい感動して可愛かったって話。アダプター、ね、のーちゃんやっほー、ちょっと飲みにくそう。なんていうんだ、こう中にやっぱさうんちの形を表現するために牛に入ってんのこうやってこうやって、でも飲みにくくはない、ちょっと独特な形やけど。いもちさんファッションバチバチするみんな、そのエピソードは可愛すぎてペンラフタ。いや、いもちさん見た目は本当あれだけど中身はね、あのねへーへーって言ったみたい。可愛いよ、好きなものピカチュウ。とても可愛いよ。あとすぐ寝る、昨日も一緒に寝てるんだけどね、布団に入って本当に5秒ぐらいで寝た。すぐ高速バスもね一回も起きない。高速バス、高速バスね、なんと12時間かかるらですか。山口か東京。可愛いだろ。しおち、あ、ともきやは。売り場じゃなくて東イベ見ちゃった。東イベって何？あ、東京リベンジャーズ？リベか、イベじゃなく。トラ可愛いやろ。ねえ、ウストラウーのウーって何？え、ねえ、ウストラ。トラ、ウサギよ、ウサギのウーだよ。立つ、ね、僕もジャケケイリの袋に貼ってます。かわいい、自分で作ったやつだっけ。ジェット、こんばんは。ヤスト、ワニちゃん、あと1週間ぐらいだよ、ね、ワニちゃん実家に帰らせてるけど、そラビタに実家に帰るか。挨拶した、ママとラビタ挨拶した、ママラビタと。してない？なんだよ。今日ママ来てた、来てたよ。妹も来てた。昨日も来てた。やば。昨日と今日全部来てくれているよ。頼みずに来た。
年を良いお年を。年末年始何して過ごすの？いもちちゃんも来てたよ。多分ね、現場にあの、ね、いるとね、やっぱりママと妹はね、距離感すごいから近いからすぐ分かると思う。あ、絶対親子やみたいな。東京リベンジャーズのアニメなのか。バス一回も起きないは危ないで、財布とか気をつけて。まあ、隣にママいるからね。しおさん、俺のスイートファブして笑った。なんで笑ったの？もうトラさんの年だね。1年早い。やばいよね、トラさんだよ、トラさん、チュラさんみたい。ハルシビアの大晦日、しおりさんと一緒にいた時だ。あれ、しおりまの時やばかった。あの時マジやばかったよね。もう封鎖みたいなされてさ、一生帰れないみたいな。マジやばかった。ラビタ人見知りなの、かわいい。分かってた。特典か。マロ人見知り、嘘でしょ。かわいいよ、ちょい。そうですよ、ママと、ね、写真撮ったので絶対載せます、顔で。でも、まあ、顔、ママの顔頑張れたら、ら実家にたくさんの人がお仕事してしまうので、顔の下半身だけしまーす。さて、はライブワンちゃん飲み会、格闘技見る？あ、ライブ見れるかもってこと？配信か。123働く？うん、しから働いてて偉いわ。メンバーの実家だけ特別席とか特典枠欲しいよね。まあでもママと妹はまあそんなとか、割とオタクみたいな気持ちで見てくれるから一番後ろがいいでしょ。別にそんなね、まあ、でもその気持ちも嬉しいけどね。確かにそれもこのバンジャジャパンのメンバーに入る前はそうオタクだったけど、やっぱり家族だからファンの人とかが結構気遣ってくれてたりしたから、その気持ちもめちゃくちゃ分かる。決してだってやっぱりセクシーな人が好きなのって。あ、いいでした。だってあれ、しおりはてらみたいな書いてあったから、しおりって書いてあった。いや、大阪にライブ見に行くかも。なんで？いや、やめな、やめな、やめな。ママさんのツイート見てると本当にお得やなって。ママ本当お得よ。しおりもさ、めちゃくちゃお得じゃん。ママの血だよこれ。はっ、マジお得。お宅の着眼点だよね。お宅熱くなってきた。自分の好きな子なんか一緒に入ってる、みんな嬉しかった。え、嬉しい。しかもあの4人さんの4人だけ、私こんなとこに帰ってもらっていいのかしら。ちょっと眠たくなってきちゃった。あ、やばい。鼻水よ。本当に鼻水止まっちゃ止まらないの。もう昔からずっと鼻水止まらない。赤ちゃん、自信もありがとう。来年もよろしくね。休みね。また来年も会えたらいいけど。うふって言ってママ笑ってよ、鼻で。名古屋さ、1月行くよ。名古屋は名古屋も行くし、1月は名古屋も行くし、大阪も行く。いっぱい行くよ。楽しみにしてる。そうだ、皆さんも私1月は1月をね頑張ると3月に結果が行くので、1月頑張りたいのでと思っています。すごくちょっと自分の限界まで調整みたいな、頑張ってみようかなと思う。お願いします。私もありがとう、来年もよろしく、ね、これ読んだかもしれない。名古屋日付いつね、ね29、30、4月のね。お宅も眠気出てきた。それも眠たくなってきた今。行きませんかもしれません。行かないですね。行かないです。特別な録画記者面になその英語はなと思ったら、昔の
アパートメントでコンポート、めっちゃ嘘、マジ行きたら行く、待ってるよ今のまで。さあ開けとったよ、お顔トロンとしてて可愛すぎる、本当にあれか、え、どこ来る、あ、汗またか、今日はでも二人がいい感じよ、すごいよね、のーちゃん村松いたよ、寝なっちゃう、寝なかったわ、寝なかったわ、村松の赤かけ攻め届きました、ありがとう、頼んでくれた、結構みんなに落書き写メが、そうですね、嬉しいです、行きません、そうでなくて、最近の落書き写メは文字が小さく書けるように、なんとあのねアプリ変えたの、いろんなねペンの種類も増えてしまう、でもちっちゃいのがあってすごい拡大できるんだよね、なんか、今日配信も終わると思いますが、明日はですねリリースイベントからの2回ライブがストリームホールでありますね、あと1月からもいっぱいライブがあるので入ってきてください、え、かわいい、本当だ、良きだね、うん、白物してていいよ、キさんおやすみなさい、夜間まで我慢しそうよ、仕事のために待っといて、うん、お疲れちゃん、のび太ありがとう、なんてアプリの、ね、アイビスペイントっていうよ、でもこれで書き写メを作ってる時にコマさんとその時やったの、コマさんもたまに絵描いた動画とか写真載せるし、あれらしいよ、アイビスペイント、あ、そうそう、ね、ちょっと寝まーす、おやすみ、明日時の今日から明後日までよろしくね、本当に楽しみにしてる、しおり嬉しい、あんな健次郎おやすみ、ママも妹ちゃんもおやすみなさい、妹は今のお風呂に入ってるから、お疲れ、ありがとう、明日行かないでね、のちゃんおやすみ、ありがとう、よちゃんおやすみ。